スの各段30段どうもイケリナです。今日はですね、ノーメイクチャレンジ、ノーミラーメイクチャレンジってあるじゃないですか。あれをやっていきたいと思います。ちょっと化粧はしてある状態なんですけれども、すっぴんから鏡なしでメイクやってみようと思います。それではレッツラゴー。はい、ということで現在ですね、すっぴんなんですけれども、モニターがねまだついてるので、さよなら私。まずはですね、下地。もうちょっと色をね、これちゃんと選ばないで買っちゃったから、この辺をね、まだね下地とかは全然いけると思うんですよね。あー、そこ、ここにも塗ってたんだそしたらね、ファンデーション塗っていくんですけれども、最近ちょっと気になってることがあって、スポンジを水で濡らすとファンデーションが伸びるって聞いたんですよ。なんでそれをやってみようかなと思います。まあ、こういうね、どうでもいいメイクの時じゃないとなんかいろいろ試せないじゃないですか。で、ここで困ったことに、私が使ってるこのファンデーションすっごい乾きやすいんですよ。ササササってやらなきゃいけないんだけど、大丈夫かな。せーの、ほっ、乗せていきます。どっちが先がいいかな。そんな悩んでる暇ないんだよな。でも鼻、伸ばしていきます。どこに置いたのか分かんない、怖い。濡れパフ使ってみます。今んとこ全然分かんないんだよね、どう濡れてんのかが。目の際が結構やっぱ崩れやすかったりするんで、これをちょっと重点的に叩き、おでこも叩いていきます。でも結構伸びてる気がするんだけどな。うん、とりあえず半分はできたので、口半分もやっていきましょう。はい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 、鼻、おおお、やばい、すぐ前髪が同じようにやっていきます。濡れてる方が肌に当たった感触はちょっと気持ちいいような気を。ファンデーション終わったんで、次眉毛を描いていきます。前ね、この眉毛脱色の動画を出した時に、眉細くないですか、それせいですよ、ヤンキーみたいとかってね、結構言われたりとかしたんですけど、これにはすごい理由があって、その動画の時に私のね、眉毛の左右の高さが全然違うのが結構コンプレックスですっていう話をしたと思うんですけど、こっちが高くてこっちがね低いんだけど、ここの上側とここの下側を削って、こっちの上側とこっちの下側に私は眉毛を描かないと高さ合わないんですよ。なんで細くしています。でもそれを説明しないと、なんかなんでそんな眉毛細いんだろうって多分見た方ね思っちゃうと思うんで、ヤンキーではないです。コンプレックスの眉毛を描いていきます。失敗してた場合に困るんで、こっちなじませて、次はアイブロウ粉、なんて言ったらいいのこれ、アイブロウ、まあ、粉です。とりあえずなじませておけば多分そんなに変じゃなくなるはず。なんかもうちょい上まで描いてたような気が。ん？眉毛怖いなぁ。多分一番眉毛怖い。アイメイクやっていきます。アイメイクは最近すっごい薄いんですよ。めんどくさすぎて。ちょっと濃いこの色を使って、ここから半分こうやって塗って、こっちも一緒。そしたらですね、ペンシルでアイラインを描いていきます。目尻の3分の1ぐらい、こういう風に引いていく。え、ちょっと待って。感触でしかさ、わかんないから、もうそもそもかけてんのかどうかもよくわかんない。で、最近ね、茶色のペンシルで塗ってたんですけど、全然色が見えなくてですね。なんで、黒のペンシルで、これよりも細く線を引くんですけど、これができるかどうかって言ったら多分不可能に近いんだよね。これはそんなにラインをオーバーしなくていい、よくて。え、どうしよう、全然違うとこ跳ねてたら怖っ。あとは最近シークレットカラーアイズですね、これのピンクの色を取って、この目頭終わりの部分にちょっとだけこう色を入れるのにハマってます。結構赤くなっちゃうこともあるんで、ぼかしときます。てか、やばい、忘れてた、眉マスカラを忘れてました。眉マスカラ塗ってきます。まあ塗んなくてもいいんだけど、一応あとは涙袋描いていきます。大丈夫かな、この線に沿って描けばいいはず。薄く描いたらキャンメイクのフォーシャイニーアイズアイシャドウってやつがあるんですけど、これの白を取って塗ります。マスカラですね。我慢なってそこは。ね、ここまで終わった。チークを塗る前に、私、目の最終調整をしていきたいと思います。意外とね、いける気がしてきたの。やった感触としては、抜いてんじゃないか、私。じゃあですね、最後、チークを塗って、リップを塗って、完成って感じでいきたいと思います。最近見なかったことにしましょう。最近、このセザンヌチークの紫っぽいピンクを、買いました。これなんかすごい評判良かったんで、ちょっと使ってみようかなと思って。結構色は
可愛いかなって気はしてます。ただね、色がすごい出づらいんだよね。こんなもんか、こんなもんでいいんじゃないか。なんか塗りすぎたかもしれない、わからない。ちょっと手に塗ってみよう。意外とやっぱ塗れてないよねこれ。じゃあとリップですね。リップは最近これですね、ステイオンバームルージュ使ってます。あ、アプリは使っててすごい良かったんですけど、色に飽きちゃったというか。これですね、いつも使ってる。危ない、やーばー、めっちゃ普通に鏡見そうになった。おう、よし、じゃあ行きます。じゃあこれで完成です。じゃあ行きますよ、鏡を見ます。3、2、1、じゃん。あれ、意外と、え、普通じゃない。あ、あ、あ、ちょっと濃いか、なんかすごい粉っぽい。え、お、やばいこっちの眉毛やばくない？こっちの眉毛がすごいひどいことになってるんだけど。え、何この線？え？何ですかこの線は？薄っ。眉毛がすごい全体的にビビりすぎて、すごい薄い。そして、でもアイメイクはね、結構できてる方だよこれ。完成高い。リップがわかりますかね？これ私の元々の唇のの山が見事にずれてます。あとね、アイラインはこっちは奇跡的に揃ってるんですよ。こっち見えるかな、茶色はこうなってるんだよね、線が。なんだけど黒は下下がっててノーミラーにしてはうまくできた方かなと思います。これ前髪隠せば外はとりあえず歩ける感じがするので。ただこれでデパート行くとか言われたらちょっと恥ずかしいですね。